カメラのジャブ、ゲームイズピロスです。はい、皆さんこんにちは、シロです。というわけで、はい、アリスがついにこれ重心化しましたんで、極端ではありますけど、はい、早速ちょっとエデンが来てたんでね、はい、エデンで反対でやっていこうかなと思います、はい、これ友情ちょっと見たいですね。友情見たいね。ちょっとまあ今やりそうじゃないですか。1体目はね、はい、ちょっと行きましたけど、これバラージがね、やってくれますね。そこまでじゃない、さすがに。ホーミングやっぱりね、あの目玉がここ一応攻撃扱いなん で、ね、なんで倒してからは本領発揮できると思うんですけど。あ、そっかそっかそっか、目玉はそっか、ホミキューなんか。これちょっとじゃあ、当時もアリス結構やってる方いましたもんね。うん、てか強いですもんね。自分もそう、なんだかんだね、そう、あの前のアリスでボス戦までぐらいまで普通にいけるんで、うん、で、まあ、これまあ事前にちょっとやったんですけど、いけましたね、でも、うん、うん、簡単で。てかね、ここだと目玉やってからは本当もう無双っすね。で、いや、目玉やんなくても大体無双っすね。これまですごいね。やばいね、これ楽しいね、これバラージとやっぱ殴りがもう本当に強くなってるんで、これちょっとね、やっぱ今回ちょっとアリスの時にちょっとワクワク感って思ったんですけど、うん、ルシとかアーサーみたいに秒で実装するのもいいんですけど、うん、これだけなんか後から強脚が実装されてるのもやっぱすっげーワクワクしていいわ、うん、でも、うん、目に見え、もうね、使ってみた動画もそうだし、結局カタログスペックでも強かったし、それの一致具合やばいよね、多分そのちょっと文句ないっすね。で、貫通バランス陽性族で、はい、超アンチダメージオールに回復 M、はい、で状態上回復軽状態ついてます、はい、で、SS が自強化と最初の見た的に貫通弾、はい、耐射点と一緒です ね、 ですね。いや、これが強いんですわ。で、16ターンの、8ターン、はい、で、友情が直感ゾーミング18に、18、バラージショットガン、どちらも闇と。18ってなんだよな、冷静に考えて18ってやばいっすよね。やばい、ナイス、いい女性。ただこれ乗ってます。あ、違うか、下か、次アリス上倒さなきゃいけないですもんね。一殴りで、とりあえずいける。友情やってくれそうっすよね。ナイス、でかすぎ、よっしゃい、ナイス。いや、これちょっと強えんでないっすか。これ強えんでないっすかね。あとね、やっぱかん、SS の貫通弾強いね。強いですね、対象点もちょっと化け物ですもんね。すごい伸びるもん、あれでダメージが、うん、なんかそんな伸びないかなみたいな思ったら、意外とめっちゃ伸びるみたいな、なりますね。あれもなんか攻撃力依存なんですかね。対象点の時僕あんま詳しく調べてなかったんでちょっとわかんないんですけど、アリスに来るならちょっと話別ですよね。使ってみたらもう普通に理想火力出てましたからね、うん、目の前でね、うん、いや、やばいやばい、やっぱ ね、 ねあれがないと本当やばい。まあ、でもなんかアリスってさ、すごい期待されてたじゃないですか。めっちゃされてた、めっちゃされてた。いや、マジですっげー、いや、どうしたこれ、マジ本当に持ってった、持ってきました、本当にだけで本当に理想で取ってきたよな。だってここ今 HP 減ってないし、ちょっとやっぱヒットポイントの低さは若干目立ちますけどね。そうね、この反対で、うん、そうだね、ヒットポイントはほんと低い方に入りません、ね、2万1000なんで、うん、低さは目立つ。最近なんか友情強キャラがまたなんかヒットポイントが低い、でも攻撃力が結構高いみたいなね、うん、もうそれこそほんと確かに攻撃力高いやつ、うん、そうですね、低い傾向あるっちゃあるから、うん、だって僕パワー型じゃん、だって見つけたらおかしいっすからね、これ普通に。いや、これはほんと強いなぁ。これドーエル超アンダムとかで普通に4つの攻撃超えますからね、確か。おかしいでしょ、これどう考えても。ダメ終わったらもっと火力出てんのか。いや、俺結構おかしいと思いますよ、こいつ。とりあえず動撃 L、 だから動撃 M 以上つけた瞬間に、あの殺意 L の攻撃超えるんですよ。その時点で俺ちょっとあれって なりましたけどね。まあまあ、レシも同じことが言えますけど、クリティカルだから、ある程度はクリティカルの方が強いですもんね、うん、いやー、これすげえな、マジアリス。インフレってするんだな、やっぱ。で、可愛いんだよな、また。うん、意外になんかこのちょっと闇毒性感ないかなと思ったけど、なんかいい感じにこの黄色もなんかいいなと思って。うん、超いいですね、アリス。アリスめっちゃいいわ。いや、俺強え、初めて英雄の書手前つけて後悔しなかったかも、ルシです。あ、はい、
アーサーはちょっと早すぎたんであれなんですけど、アリス・ルシも早すぎたけど、これは本当はでも本当先見の目あったんだよね。先見の目とかも絶対中心がしますからね。まあ、見たキャラだったから、まあ、そう、だから別に予測したわけじゃないんですよね。必然のなんかのところを狙っただけなんですけど、だって重心化したらつければいいじゃん、だから、ね、普通に。で、重心化して俺もう1体つけましたね。マジ？はい、アリスだから2体つけましたね、今。自分の前でちょっと迷ってる。アリスはアリスね。これマジで？はい。やったギグスタート走ってたんです。いや、これつれえなぁ、ほんと。サクサクやな。早いしな。これちょっと適当に打ってみましょうか。あ、これでも、あ、じゃあ1段階目、そうだね、面白いとかいろいろ兼ねて、ちょっとこれ外しちゃうかもしれないですけど、中央、うん、最初に触れた時に貫通弾で映るんで、ちょっとこのコース悪いですけど、エデンからいきますね。そう、ターゲットマーク出ますね。ですね、これですね。これ大丈夫だよ、一緒っすね。むしろ出したんじゃない、むしろこれもう特攻した方がいいパターン。いや、この伸びがね、強っ。伸びちゃうんです。 1P どっちだ、これ上だったらやばい。あ、こっちか。もう押してもいいですよ。打っちゃおうかな。あ、打ってもいいかもしれないですね。これまたじゃあちょっと、うん、まあこれ筋肉取ってますけども、どっちにしろ弱点いくんだったら多分いいんじゃない。外出ても貫通がだって弱点。あ、手前出せたか。そっか。いや、でもこれ左上と思ったらやべっすよ。大概これ理想じゃない。いや、これ意外に伸びるんだよ。久しぶりにまた弱いみたいな無理があきらきた。これちょっと1段階目倍率まだね分かってないんですけども、2段階目があの約 1.5 倍ですね、授業化倍率。はい、あ、そうですね、2段階目 1.5 倍ですね、うん、使ってみたら分かりましたよね。いや、もうなんならこれまた溜まるからね、最終で。そうですね、ボスニーが相当早くなければこれ1点で蹴りそうな。最初ねえか、ブロック。あ、ないか。ちゃんとした、ちょっと、あとここはちょっと目玉が多いんでね。そうですね、ちゃんと処理しに行かないと友情が取んないかもしれないですね。で、枝葉にあるやつはね、蘇生されるんでね、結局、友情はちょっとここ厳しいですね、うん、ただね、バラージやってくれるんでね。あれ、ちょっと殴んなくていいですか、無視していいですかね。あるよ。え、出しすぎ出しすぎ、はいはいはい、出しすぎ、はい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 、出しすぎ出しすぎ、いつものいつものアリスですね。いや、この感動はちょっと、これアビロかかってもだって直せますからね。これじゃあ、でもちょっと HP 怖いっけな。ちょっと4万早く言ってます。一応殴りつつですね。オーケー。いや、 M でかい。でかいっす、今うまっ。 M でかい。センサー避けたのか。はい。いや、そうだよな、状態上回復できんだもんな。やばいっす、ブロック乗ってます。そこで、ね、持てちゃってもいいかもね。持てちゃう、ま、あ、危なかったっすよ、自分打つよ。強っ。あー、隠れてきた、隠れてきた、隠れた。いやー、これ帰ってきたね。ちょっと強いよな。帰ってきた感あるな。だって前、やっぱこれいけなかったもん。いやさ、神官の時もさ、なんで評価されたかっていうと、まああの時のホーミングは結構ハリス一強だったこともあったんですけど、ね、ちょっとこれ、ザコ処理型でね、ちょっともう危ないです。一強だとしても攻撃力がクソ高いっていうのがやばかったんですよ、うん、で、アリスのいいところは超高難易度の殴り倍率がかかってるところでも、うん、あの持ってる武器がホーミングだけじゃないんで、出しすぎ出しすぎ、それがちょっとやってんだよな。これちょっとアリス 2P で撃つ予定でいきますね、うん、どっちのアリスですかね。これ上だったら嬉しいね。下かってか、いやでも貫通弾やっぱり結構やばいな。やばいですよね、うん、使い方によってもそうだよね。手前だ、もう弱点があれ来たらちょっとホーミングって、これ 2P 打ちたいっすね。ちょっとエゴ行こう、エゴ行こう、ちょっと顔構成、顔構成普通に横だかとは、あの打ちます。はい、すみません、ちょっと顔があるんであれですけど、いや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 、そういうゲームじゃないから。言うことね。
やばいな、もうサタンすら取ってかれる時代になりそうだなこれ。はい、いやちょっとこれ一度は楽10負けた。楽10ありっすか。え、そんな高いんだ。高い、意外と高いんすね。いやマジこれはマジで文句なかったっすね、個人的には。じゃもう一個行ってみましょうか。行ってみましょうかね。はいはい、はい、無謀にもちょっと大黒天来ました。はい、まあ、モーツァルトとカルジーすげえ強いって言われたり、うん、ロッキーが強いって友情ゲーがだんだんできるようになってきたんですよね。私こいつはちょっと、はい、一応マインスイープはないんでね、ワープもないんでね、うん、はい、まあこんな感じで、ね、はい、これはあるよ。これやばいなぁ。いやでしょうねって言ったよね、これはさすがに。これマジでこれちょ、ほんと固まってたらワンチャンあるんじゃない。これ全員固まってたらワンチャンあるんじゃない。やべえんだけど。まあそうなるか、持つでもないもん、ね、ワラージがやっぱあのね、貫通正義。いやそうだよ ね、このホーミング艦隊の貫通はやっぱ正義だわ。ちょっと当たってきたいんだこれ。貫通ってやばくない。こっちの方がいいか、怖いって。大福でも殴りに行く。いや溶けすぎな。いや下もやる。大黒天も減らすすぎでしょ。さすがにここはちょっと一点抜けは無理だったけど。無理ですね。いや3でもしかしたらでも3段当たってたらいけたかもしんないけどね。やばすぎだろ。これも結局一体できますね。回復あるからね、うん、食らっても違う。そうですね、開幕はさ絶対にさあの何もギミックないで3段当たれるじゃないですか、うん、ある程度ほぼ満タンで はい、いけてるんだよね。クソ早いよこれ。うわ超いい 1,2p。 いけんそう。これワンチャン持ってくよ。いけ、バラージ。バラージ強い、強い、強い、やばい。気持ちいい。久々ちょっと、まあ今超理想だったけど、やば、これはちょっとテンション上がっちゃいますね。これ上がるね、うん、今のバラージ気持ちいいっすね。このバラージのいいところですね。いやあれそう、ね、今、ね、強っ。そりゃそうだよね。いやこれおかしいだろ。もうそりゃそうなんだとしかもう言いはないんだけど、これなんて、だってだってさ、いやこれマジ早いよ。めっちゃ早いっすよね、うん、でも2段階目今止まったんでしょ。うんぼ来て、うんぼは、うんぼ大丈夫ですね。うんぼは来てるんですけど、うんぼ来て今止まったでしょ。これマジクッソ早い。ここもうちょっと関係ないっすね。多分もう絶対怒らせることにはなると思うんですけど、うん、これ打っていいってこと。打ってもいいし、エッチよかったらもう打っていいんじゃない。打っちゃいましょうか。でこれ弱点にくっつければどう頑張ってもこれ当てますよね。そうだよね。これ最初弱点でターゲティングできるのマジヤバいな。いやほんとマジヤバい。リカバリできるから。あ、倒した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 。リカバリできるから。しよ、いらねえじゃん。いらねえじゃん。エデンの時も見せれてないからね、うん、でも開幕 SS とかやばそうじゃないですか。てかもう確かに打とうか、これ上来たら打っていいじゃないですか、うん、あ、怒ってますよ。あ、てかあ、これ打とう。はい、はい、打とうかな。ターゲティングして打っちゃっていいけどね。やばい、もうちょっとおまけですね、あとはもう拾ったら拾ったで。いや強い強い、殴りやべえマジ。いやこれワンチャン持ってくんだ。あ、これは美味しい。え、ちょっとこの SS やばいな。改めて使うとほとんど使ってなかったけど、大弱点とかでこれまた次できるじゃん、開幕で。うわー当たないか。ちょっとずれたな。あ、でもどっちしろ足んなかったか、スピード。いや、マジで強えわ。あ、いい位置。これでし、これで下降りて、当てながら下降りて完璧じゃないですか。さあ、ちょっとなんかここ、キョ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 、ナイスナイス。あ、いいナイス、いいいい。あ、やれやしないか。でもいや、待った、待ったいや、待った、マジ。え、この SS 強っ。これ4体食らったら死にますよね。あ、爆発だよね。回復しますね。ちょっとそれも回復挟んでたらいけるんじゃない。ナイスナイスナイス。7万食ってないですかね。うわっ、プッス。これも M じゃなかったら確かに回復しないですね。 M じゃなかったらね、これ強い。
拍手。これはもうちょっとね、拍手どっかでやれるかなと、怒らせたらちょっとやばいかなって思うとこあったけど、1回目から怒らせたからね。拍手ですね、このアリスは。てか、なんならだってボスにとかも抜けれてたかもしれないですかね、もう1回当たってたら。これ拍手だね。拍手、これは最後じゃちょっとね、多数なしでこれで来てます、うん。まあさっきもちょっと言ったと思うんですけど、HP はまあ若干ね、重心化の中では低い方には低いですね、普通に低いとは思うんですけど、まあその分もう捕獲が言うことないのでね、ぶっ飛んでますね、ほんとね。 1.5 も大概ですからね、この攻撃力持ってたらね。でね、貫通なんで伸びるんで、はい、さらにクリティカルも出ることもありますし、ちょっとこれは強いっすね。これはでもほんと強いわ。これは強いっすね。やっぱバラージ持ってきたのがちょっとやばいな。この辺がもちろん強いのは分かってたけど、あれさっきのやっぱ弱点とかバラージじゃないと出てないもん。出てないね。あれとかこれ普通に自強化だけでも良かったっすよ、本当に。確かにね、良かったと思うんですけど、これ21とかでも使えたじゃないですか。だから当時アリスが使えたところは確実に使えて戻ってくるなって。24とかも多分アリスの時代帰ってきたまであるし、覇者がやばい、もうほぼ、てかやばいね、覇者33ってことで使ってる人いたし、33も強そうっすね、超安打があってね、こんだけ火力持ってれば、あそこに関して 1.5 の最悪なくてもいいからね。これ楽しみっすね。もうなんかこんだけあれだったら別にもう今後なんかね、接待とかものレベルじゃない、接待のレベルじゃないよ、ちょっと。ルシアリスは多分のこの前なんか僕クイズやったじゃないですか、やった、あの時だってさ、よくよく見たらルシ全部入ってましたよね。これはもうアリスが全部入る未来しか見えないよ、うん。いやこれマシルシと組み合わせたらほんとバケモンだぞ。これなんかほんと手放しで、手放しでちょっと褒めあんまね、良くないかもしれないですけど、これはこれはさすがにね、微妙とは言えないんじゃないかな。これはもう満場一致ぐらいじゃないの。しかもなんかいい、やりすぎてる感もないか、なんかすげえ確かにやりすぎてる感みたいなのも ないし、なんか強い。はい、強い。なんでね、ここでも強かったら、あそこでも壊してましたとかね、壊したクエストをぜひ皆さん、確かにあのコメント欄で書いていただければと思います。いやまあでもほんとアリスなんだな、アリスでしたみたいなね、ほんとファンがアリスはかなり多いと思うんで、これ、ですね、これはもうほんとみんなが待ってたとも言えるんでね、ぜひそういう人はチャンネル登録よろしくお願いします。はい、お願いします。じゃあ今回もゲーム大ラジオ1からお送りしました。ちょっ広瀬でした。終了でした。お疲れ様です。ありがとうございました。